Tokyo Music Lab music trivia you can use starting tomorrow. Kate, do you know Aerosmith? Of course I know. Do you know the name of the vocalist? Do you know why it's so acclaimed musically? Oh! Did you know that they love Japanese taiyaki and eat it before concerts? What? Regular distribution every Monday and Thursday and chat session Tokyo Backstage every Saturday. Search for Tokyo Music Lab in your podcast app. Don't miss it. こんばんは、ダザイのテツです。こんばんは、ダザイのアヤムです。早速やってまいりました、ダザイの危ないトナイトのお時間でございます。おう、 M1 に行ってきました。あ、 M1 行ってきましたな、はい、東京楽しかったね、浅草。いやもうなんか東京って本当になんかコンパクトにさ、うん、いろんなところにこうなんていう行けるというか、うんうんうん、実は会場は浅草だったじゃないですか。はいはいはい。スカイツリーとかも近くてね。見えたね。俺行ったよ。スカイツリー行った。行ったん？スカイツリー行った。行った。の登ったってこと？あー、うん。はいはい、あ、すいません、どういう意味ですか？反応が一個も分かんなくて。俺たちの M1 の出番が夕方の17時とか18時だったじゃないですか、うんうんうん、で俺前日入りしてて、そのチェックアウトの時間が11時だったんですよ。朝の、うん、朝の11時やったから、その6時間ぐらい暇やったんよね、うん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 、でせっかく東京来たし観光行こうと思ったけど、俺その戻ってこれる自信がなかったんよ、うんうんうん、遠くに行ったら。だからなんか近場ないかなと思ってパッて空を見上げたら、そこにはスカイツリーがあった。パッと見上げたら、うん、そこにはスカイツリー、スカイツリーがあって、ほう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 、スカイツリー近そうやなと思って、うんうん、ちょっと歩いていけるかなと思ったんやけど、ちょっと歩くには距離があったんや。あ、なるほどね。だけどなんかモノレールなんかな、電車なんかの分からんけど、スカイツリー駅っていう一駅ぐらいやった。へえ、あるんや、そんな浅草から、うんうん、だからそこにまで行って、でまあ上登ろうと思って、だって634メートル、そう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 、やっぱそのてっぺん取りたいっていう気持ちで行ってるわけだから。なるほどね、いい意気込みやね。マインド、マインド、ほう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 、マインド、これもう高ぶらせていこうと。素晴らしいことや、バイブスを上げて、うんうんうん、で行こうと思って、チケットくださいって言ったら、うん、そのチケットがさ、上に上がるのに3000円、出せん。渋った。東京スカイツリーの下で唯一渋った男。あの634メートルに3000円は出せん。あ、そんなに価値はない。そんな価値はないと思って。若手芸人の3000円すごいから。634メートルよりでかいから。全然でかいから3000円なんて。なるほど、ね、だからパーって上見て、わー高いなーって思って帰ってきた。あ、いいことです、ね。本当に。そのせいで M12 回戦落ちました。申し訳ございませんでした。ごめんなさいでした、本当に。申し訳ございませんでした。落ちました。てんてるてるん。いやもう、もう笑え、そんなんじゃもう俺泣きそうなやから2回戦落ちて。いやいやいや、本当にだって、あの失敗の時って大体この音楽が流れる。え、じゃあ、あの舞台中にアイム君飛んだ時その音楽流れてる、流れてる、流れてる。M1 の2回戦でね、うんうん、私が盛大に飛ばしまして、頭の中でその音楽が、うん、本当にてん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 。いいですね。バカにしてますね、もう。本当にごめんなさい。バチ当たります。もう怖かったんですよ、本当に。飲み込まれました。飲み込まれたっていうか、その2回戦実は我々初めてじゃないですか、うん、初めて行って、あの異様なやっぱ空気やったよね。お客さんも緊張してるし、はい、だしもちろんその楽屋もみんなネタ合わせもしてるけど、どこかやっぱピリッとしてるっていう状態で、はいはいはい、確かに、うん、でもそのなんていう、知ってる先輩方というか、よくしていただいてる先輩方とかと、うん、もねお話できてよかったんですけど、なんかこうリラックスできてない状態の俺がいて、うんうん、でテツともネタ合わせして、で直前でいろいろ変えたじゃない。あ、冒頭の部分をね、ちょっとそう、これまた良くないことやってんの。ん、直前で変えるのはやっぱ良くないよ。ああなるほどね、うん、やっぱそれも範囲の一つ。ああなるほどなるほど、うん、浅草で変えたやつがね。そう、浅草で変えたやつが。でやっぱ浅草のあの浅草寺、うん、お参り行かなかったじゃん、行こうって俺言ったのに。歩くんの方が行ったんじゃなかった。俺行ったよ。あ、俺が行ってないから負けたってこと。そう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 、それもあるよ。なるほどね。そう、あそこで俺が行っとけば、行っとけば俺飛ばしてない。本当もうそんなこと言い出すやな。はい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 、わかりましたわかりました。はいはいはい、来年も頑張ろうね。なやこいつ。なやその締めを。キングオブレディオ、ダザイの危ないトゥナイト。夜の浅草を楽しみましたよ。ええー、
楽しんじゃった。 M1 その浅草会場だったじゃないですか、うんうんうん、その前日入りして、実はあのね危ないトゥナイト、あのこの前来てもくれました4期生の野田くんと一緒に散策しまして、はい、あやむ軍団で東京回ってたの。あ、そうです、あやむ軍団、あの東京進出っていうのね、ほうほうほう、ね、乗り込んだんですけども浅草にまあまあもう触れませんそんなには。浅草ってな、いい街だな。なんかあったいいこと。やっぱりその浅草キッドじゃないですか。あ、僕らが好きな映画ね。そうそうそう。はいはいはい。であのクジラ屋、うんうん、っていう、まあ、居酒屋になるのあれは。そうですね。っていうところをあのね、計らずも、うん、あの浅草いい街だなっつって野田と二人でね、こうふらーって歩いてて、ふって見たらあそこクジラ屋だったの。ほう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 。あ、もうなんか、あ、導かれたと思って。そう。だってその調べて行ったわけじゃないんだから、うんうんうん、こうフラッと歩いてたらそこがクジラ屋だったっていう、うんうんうん、で次の日 M1 もうかかりまくってるからさ、おうほうほう、いやもうなんかね、その中には入れなかったんですよ、すごい人が多くて、うんうん、けどいろんな人のサインがブワーってのれんに書いてあるのクジラ屋って。あーあるね。そう、それ一個一個見ながらさ、あ、俺もいつかここに名前書けるようになるぞ、ほうほうほう、思って、もう野田と二人でもう拳合わせて、おう、フラッて歩いて、あれ入ってはない、入ってはないんだ、そうそう、入らないところが歩夢くんなんだ、入って全部スカイツリーは、スカイツリーも登ってない、登りはしない、そう登りはしない。でまず歩いてったらね、またね、よくなんかね、すごいもう街が盛り上がってんのよ、夜に、すっごいね飲み屋街、ベンチみたいなのが道路にずらって並んでて、あるね、あのそこでみんな飲んでる、お店で、露店みたいな、はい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 、わかる、まあ、福岡でいうその屋台だけど、うん、全然その店舗が出っ張ってるっていう感じの、なんていう店がずらって並んでるところとかってさ、そのすごかったのよ、その情景が。ちょっと夕焼けチックじゃないけど暖色の明かりがあって活気があんのよ、まあ、ちょっと言い方悪いけど昭和が残ってる感じ、はいはいはい、でお兄さんお兄さん飲んでいきなよみたいな感じの、うわなんかめちゃくちゃこの感じいいなと思って、うんうんうん、そしたらね、そこにフラッとね着物を着て三味線持ってる、うんうんうん、なんかこうちょっとほっぺた頬をあの赤く塗ってるような女の子、本当に女の子がフラッと来ていきなり歌い出すの、うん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 、民謡なのかな分かんないけど、うんうん、なんとかかんとかみたいな感じで、ではーって声をかけたら、そこにいる飲み屋街のみんながよいよいのタイミングで全員手叩くのよ。すごいね、もう街が演芸なんやと思って、はあはあはあ、演芸っていうのがもう街に染み付いてる、根付いてる、根付いてる、はあ、俺なんかここすごい街だと思って、そりゃなんかその芸を磨く街って言われるよなっていう、はあはあはあ、だからそのユニクロとかスシローとかそういう店舗、まあ、普通にある店舗も入ってんだけど、うんうん、それも浅草仕様になってんの。あ、色がね、 色もそうだし、うんうん、なんかその広告の打ち方とかもそのなんていう歌舞伎のあの書き方、はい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 、あのちょっと筆で書いたような感じのやつでこう全部看板とかもなってるっていう、うん、俺あの街好きだわ。いやいいよなあそこ、すごかった、これ M12 回戦受かるわと思った。あ、その勢いで。ああ、もう行ったね。はあ、いい夜を過ごしてるね。いい夜過ごした、本当に最高だったあれ。キングオブレディオ、ダザイ、危ないトゥナイト。いやらしい。俺もさ、今当日、うん、当日に浅草入ったんやけど、はいはいはい、浅草駅降りたらすぐその神谷バーってところがあるんよ。うんうんうん、そうなんかもう日本で一番最初のバーみたいな。へえ。俺全然知らんくてたまたまフラーっと入ったら、うん、そのなんか太宰治の小説にも出てくるような太宰治行きつけのお店みたいな。え、導かれてるやん。そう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 。これめちゃくちゃすごいことやんと思って。うん、ラッキーラッキーと思って。雰囲気めっちゃあるじゃん。レトロな感じで。ああいいね。昼間からみんなお酒飲んでて、その、うん、なんていうか、和尚さんみたいな。なんちゅうかな、ああいうの。お経読むような。そうそうそう。人もいっぱいおって。はいはいはい、一人だけなんかもうスキンヘッドのおじいちゃんおって、うん、めっちゃくちゃお兄さんと喋ってるんよ。その隣におった観光客みたいな人と。なるほどなるほど。でもずっと7個のそのダジャレを永遠繰り返してずっと言ってる。その2週目ぐらいにその俺も呼ばれて、うん、お兄ちゃんちょっとこっち来とか言って、お前部活何やってたのとか言って、あ、ラグビーやってました、俺も慶応でラグビーやってたよ、すごいじゃん。でなんかそっからもうめっちゃ仲良くなって、その俺もラグビーめっちゃ好きでとか言っていろいろ話してたんやけど、その
その質問の鉄への質問タイムが終わったらもう同時にも始まったよ、また7回7個のダジャレで。なるほど、ワンクールね。そうそうそう、それの俺もう2周目の12個目で俺はもう逃げて、観光客のお兄さんの顔がもう逃げないでみたいな顔してるところで俺は逃げてきて、だって観光客のお兄さんはもう3、4周目なわけだもんね。いや多分俺7と思う7の顔してたもんね、あれは。49回目を聞く顔やめて。そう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 、ね、で和尚から逃げてきて、うん、その M1 に向かったけど、その和尚の滑りが俺に映っとったんかもしれない、その M1 落ちたの。なんかそのでも和尚が7個 の, その強いギャグなわけでしょ、うん、ギャグというか、まあその和尚にとってはね。なんか1個でもなんか覚えてないの。まあまあ覚えてるの何個かあるけど、5個ぐらいが絶対に放送できんぐらいの下ネタで放送できるやつなんか教えて。放送できるやつ1個だけなんかな。和尚がめっちゃ上手に話しちゃう、落語家みたいな。でもそれはできんけど、その大体の内容ね、その神社の鳥居をくぐったら俺は酔っ払っちゃうんだよみたいな言い出して、どういう意味ですかみたいな、うん、1個目の鳥居くぐるだろ、2個目の鳥居くぐるだろ、3個目の鳥居で3鳥居、俺そこで帰ったもんだってそれを俺2周してるから、観光客の人7周してる俺、それのせいで M1 落ちました。俺多分和尚のせいです、和尚のせいです。 KOR 太宰の危ないトゥナイト。メール届いてます、ありがとうございます。ラジオネーム、なおまるなおまさん。あら、なおまるなおまさん。太宰のお二人、生放送お疲れ様でした。 ありがとうございました。録音を今聞いています。ありがとうございます。あやむくんってやっぱり天才ですね。やっぱりそうですよね。ということにしておきましょう。なんということ、地上波も余裕ですやん、ということで。いいでしょう。あ、これいいでしょう、ね、そう、なんかその評価してるんですか、メールを。そのいいメール、悪いメールみたいな。いや、そう、もう俺も敏感になってますから。敏感になってます、その悪口に敏感になってますから。あ、なるほどね。そうですよ、これはまあ悪口ではないと。いい、まあ2勝1敗ぐらいなんで OK です。2勝1敗、そう、もう2つ褒め言葉があって、うん、1つということにしておきましょうで、ちょっとんではなったけど、うん、まあ全体的に褒めてるので OK です。なるほど、よかったですね。ナオマルマナさん合格ということで。合格ラジオネーム、付箋の粘着力さん。いつもの粘着力。師匠達也さん、こんばんは。おらんやん俺鬼畜の交わり聞きました。2人の仲の良さが伝わってきて最高でした。2人のわちゃわちゃ感が面白すぎたので、ぜひまた出てほしいです。 PS 明日はニット着る。綺麗、勝手に最近寒くなったからね。達也はまた出してほしいってよ。いいですか、出しても。ダメですダメ、あなたはあなたで別でやってください、別枠で。どういう意味ですか、達也くんと。あ、なるほど、うん、もう達也をあやむくに合わせるなってこと。あ、そうそうそう俺もそのあやむ軍団で、じゃあ YouTube とかやるからえ、 YouTube やるんすか。いや、わかんない、まあやるから、うん、戦おうぜ。あ、その鉄軍団、別にあやむ軍団。あ、そうだよ、お前、俺めちゃくちゃ増えてるからね、軍団。え、誰か加入したんすか。もう4期生とかも、あれ間違えた、5期生とかも。5期生加入したん。もうおもろい子いっぱいいたから、そのもう友達になってるから結構。その NSC の5期生、そうそう、まだ芸歴0年目ですよ。そうそうそう、もう、誰が入ったん。まだ入ったかどうかは分からんけど、まあ、練習生として。おお、あ、な、研修生ね。結構喋ってる、いろいろ。もうびっくりした、この前挨拶来て、うん、あ、こんにちは、パーティーまだです、ポッケパーティーオッケパーティーパーティーまだね、俺知ってますよ。あ、知ってます。うん、俺5期生ライブ見に行ったんでね、ちょっとめちゃくちゃおもろいんで、ちょっと5期生今後講義を期待ということで。パーティーまだ講義を期待ですな。また連れてきますラジオネーム、津島さん。ああ、津島、鬼畜の交わり聞きました。ありがとうございます。わびさびの達也さんの登場で、まさかの鉄さん危うしの展開になるかと思っていましたが、しっかり洗脳は続いているようで。じゃあしてないのよ。まあまあ確かに、あれ洗脳結局続きますっていうところで終わったからねやはり危うむをコントロールできるのは鉄さんしかいないのだと確信しました。やっぱり私コントロールされちゃってるのかしら。最近の鉄さんの賢い動きが際立って可愛いだけじゃないところが魅力ですね。うーん、まあそうね、可愛いだけじゃないになったのはいいことなんじゃない。危うむはというと、先日の配信で野田さんとの仲などのプライベートでの危うむの情の深さとかが垣間見えていたように思います。いいぞいいぞ、津島いいぞ。芸人さんとして面白いかは別ですが、ほっとけやあと後輩の達也さんの話で、後輩に疎まれているようでした。人望ないんかな、心配です。なのでこれからも見守りたいと思います。俺がってこと。多分そういうことじゃない。人望ないことないでしょ。でもなんか達也がなんか言ってましたよね。いや、その達也はほらもうな、腹黒いからね、あいつは。え、あいつも腹黒い。うん、舐めてる。ちょっと舐めてる、舐めてる全然舐めてる。だからなんかあの後、うん、そのメッセージが来た の、 あの、うん、配信ありがとうございましたみたいな。はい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 、ね、だから俺もう何も別に普通に綺麗なね、お礼のねメッセージだった今日ね、なめんなよって返した。そ
こでは舐めてないのに。そこでは舐めてないのに。でもあいつ優しかったよ。そのあやむくんのこと心配してさ、その体調悪いですかとか、脇の匂い大丈夫ですかとか。心配じゃん。いじってるやん。心配やん。でいいのに。心配してるやんか、達也も。あれ心配で言ったってこと？多分そうやと思う。そうは思えんけどな。まあ、あいついじってたけどな。続いていきます。あ、ラジオネーム駄菓子屋はるちゃんさんから。あら、いつもありがとうございますよ。ご相談です。え、ベイビーズとして生きていこうと思うのですが。いいよいいよ。あやむくんのことが素晴らしくかっこよく見える時と、あら無理って思う時と、やっぱり好きって思う時と、あらあら、ぐちゃぐちゃです。どうしたらいいですか。恋です。魚の恋。そっちじゃねえよ。はいはい。恋愛の方の。え、あやむくんに恋愛しちゃってるってこと？そう。はりゃ。だって恋愛ってやっぱ好きって気持ちと、うん、でもやっぱり嫌いっていう気持ちが、うん、こうどっちもあるからこそ、うんうん、こう燃え上がってるみたいなところもあるでしょ。そうなんですか。だから今、はい、高橋はるちゃんはそういう状態なわけですよ。あ、なるほどね。そう、好きと嫌いが自分の中でぐちゃぐちゃってなってもう分かんない、うんうん、でも心の中にはいつもあやむがいるのよ。黙れよお前、マジで。マジで黙れ。え、キングオブレディオ太宰の危ないトゥナイト。ラジオネーム早めに眠ろんさん。早めに眠ろん。そうそうそう、早めに眠ろん。そうや、イントネーション間違えました。早めに眠ろんです多分これ。あの会社の、 あの会社のやつ。多分その感じです。聞いたよね、早めの眠ろん。あやむさん、てつさん、スタッフの皆さん、はじめまして。はじめまして。最近アブナイトナイトを聞き始めた新規リスナーです。あら、新規。1話から追って聞いていて、やっと最新話まで追いつけました、うん、あ、よくここまでたどり着きましたね。確かに。みんな諦めていくんだ。1話から、ね、追ってってここまでたどり着くっていうのがすごいことです。素晴らしいです、うん、あやむさんのイケメンボイスから繰り出される知性を感じさせるワードのチョイスがとっても面白く大好きになりました。四面楚歌。これからも毎週楽しみにしています。 PS、あやむさんは私の元職場の不倫したことがあるということだけをアイデンティティに生きり散らしていた上司に似ています。そうはなりたくねえな。びっくりした。俺そのトーンだけでは帰ってこんと思ってた。そうはなりたくねえな。え、でもめっちゃなんかイメージつきません？分かる分かる。自分でも思うやろ、ね、不倫なんて犯罪やからね。そうですよ、不倫は犯罪やから。でもそういうのなんかアイデンティティに生きり散らしてた上司っぽいわ。確かに。まあその顔だけな。ちょっと今度コントします。これの M 君が不倫したことあるをアイデンティティにしてるイキリ上司のコントします。俺嫌やわ。俺そういうやつ一番嫌いやったもん。なんかそのいや俺昔は悪かったんだよとかさ、そうなんかなんて万引きしたことあるわみたいなさ、その何歳からタバコ吸ってるからみたいなさ、そういう悪いことを自慢してくるやつすげえ嫌いやったわ。俺そうはなりたくないと思ってるからね。でも同じように見られてます多分。顔だけはどうにもならん。しゃあないということで。もういやや。いきます。ラジオネームコハニョンさん。コハニョン。あやむくん、てつくん、おはようございます。はい、おはようございます。まあ、時間で言うとねもうすぐ3時ですが。まあまあまあ向こうはね違うんで、夜なんでね。夜なんで。じゃあおはようございますよ。ダメやんか。もう本当よ。初めてメール送ります。ありがとうございます。太宰のお二人のことは福岡ネクストライブで知りました。ああ、なるほど。手売りチケットでてつくんから買って、うん、漫才も見て太宰が気になりだしていろいろ調べてこのポッドキャストにたどり着きました。鉄の客やん。全エピソード聞いて今は完全に太宰の沼にはまってしまっています。うーん、まあ太宰のってなってるからちょっとテンション上げます。 DM 返してくれたてつくんもいつもツイッターのいいねが早すぎるあやむくんも二人とも優しくて大好きです。危ね危ね。これてつだけやったら俺またテンション下がるとこやった。RKB カラフルフェスの時2人を見かけたんですけど緊張しすぎて話しかけれませんでした。いやもうね、いきなり肩組んでもいいですよ別に。次は必ず。超超新参者ですが応援しています。長々すいませんでした。いやもう新参者とか関係ないからね。もう嬉しいですよ。俺たちまだまだ芸歴2年目やから、うん、もう今ファンになってくれるだけでももう子さんやからね、考え方で言うと。本当ですよ。もう新参者とかないから。さっき言いましたよ。その言ってた言ってました。その2回目いらないです。あ、ごめんごめんごめん。
だからその普通に話しかけていいよっていう話なのよ。なるほど、新参者なんてないからね。3回目ですよ。3回目3回目3回目やっちゃった3回目やっちゃった4回目もあるよ。4回目もあるよお前4回目あんま良くないやろ学んだでしょ前回学んだのです4回学んだんですからありがとうございます。ありがとうございます。ラジオネームラジアルさん。ラジアルさん、福岡吉本にはいろんな人がいるんですね。いやもうね、いろんな人がいますから。本当アブナイトナイトを聞いているとそう思います。ありがとうございます。中でもあやむさんはやっぱりすごい。いいよ。あんな吠えて年下の鉄さんに嫉妬して俺はと言ったり、なんて素直な人なんでしょうか。あ、いい表現、素直っていい表現ね。聞こうか迷ったのですが聞きます。ああ、いいよ、何でも答えますよ。あやむさんって、お付き合いされていた方とかを甘やかしたり、自分が折れてあげたりしたことありますか。全然おりますよ、そんなんね。なんか聞かんでもいい気がしてきました。もう聞いてるやろじゃあ、はい、もう聞いてるやん。何がもう聞いてるんやから。その最後のいらんは最後なんて書いてあった。なんか聞かんでもいい気がしてきました。そういや、どっちなんじゃ。じゃあ話さなくてもいい気がしてきました話さなくても話さないでください。じゃあ話さなくても話さなくてもいい。なんで片言になったんですかなんかもうあやむくんの喋る時片言になってしまう。なんかシンプソンみたいな話し方になってる。シンプソン誓いますかみたいな感じで。シンプソンって言ってないです俺シンプさんって言ったんです。シンプソン、シンプソンじゃない、シンプさんって言ったんです。シンプさんね、間違えました。ありがとうございます、ね、答えなくていいの俺は俺は答えなくていいの。終わろうとしてるけど。もうじゃあ答えてください早くパパッと。もう何だったっけ。なんか聞こうか迷ったんですが聞きます、あやむさんってお付き合いされていた方とかを甘やかしたり自分が折れてあげたりしたことありますかということで。もうそんなんばっかりですよ。ええー。うん。そんなんばっかり。もう俺も年齢も28でしょ、ってなるとやっぱりその甘えたいっていう女の子もいるじゃないですか。甘えたいっていう女の子、そうそうそう。やっぱ年上、年下とかと付き合うとさ、やっぱ年上の余裕みたいなのが求められる年齢やん。あ、そうなんですね。てつは21やからまだないけどね、はいはい、ほうほうほう。けど28になるとそういうのもあるの。社会勉強やぞこれ28にも気持ち悪い、だからもう甘やかしてあげるよ。え、どうやって甘やかしたらいいの。いやもうだからもうなんていう、朝ごはんとか俺作るしね。それめっちゃいいじゃないですか。朝ごはん、まだご飯はだいたい俺が作るご飯はだいたい俺が作る、確かに料理いつも作ってますもんね。そうだから洗濯とかも俺がするしね。あ、なるほどね、家事全般は俺よ。でもそれあれじゃなかったですか、そのなんかいいように言ってますけど、なんかされたらなんかもう気持ち悪くて全部自分でせな。いやいや、その悪い面を言うとね悪い面を言うと確かに俺は他の人にそういうのをされるのはあまり良しとしないよ、けど寝てていいんよ朝。やし家事もせんでいいのよ。あ、なるほどね。そういうのが甘やかしてる。甘やかしにもなるじゃないですか。なるほど、これはいいことなんかな。じゃあ全然だからもう稼いできてほしいなと思ったそういうことね、なるほどね。俺主婦するんで。あ、そういうことね、で、あやむくん自分が折れたりし、折れてあげたりしたことありますか。あるあるある。だけど喧嘩とかなった時に、なんか絶対俺正しいけどっていうやつでしょあー、なるほどね、え、お前間違ってるけどな、まあまあまあいいでしょうみたいな。いや、そうそうそう。いやもうだってそのそれこそ例えば車の運転とかでさ、こうブーンって俺が車運転しててさ、やっぱりこう高速とかって眠くなったりするじゃないですか、はいはいはい、そういう時って助手席に乗ってる人ってさ、ちょっと会話とかしてくれるのってありがたかったりするでしょ。でその会話とかしてくれずに寝てたりするのを俺がちょっと起きてとか言ってさ、ちょっと不機嫌に返されたりするじゃない。起きてとか言うんですか。そうそう言うよ。おいおいおい、俺運転してるんやからね。申し訳ない申し訳ない、すいません。俺運転してる。そう、運転してくれてるんです。すいません。そうよ、はい、ありがとうございます。そうよ、俺運転してるのに、はい、寝るとかあんま良くないやん。お、助手席で。なるほどね。例えばやと、例えばやんな、例えばそのごめんちょっと私疲れてるから寝てもいい、はいはいはい、っていう一言さえあればいいよ別に。なるほどね。それがコミュニケーションやしな。はいはいはいせやろがい。せやろです。せやろです。な？はい。それをなんかもう堂々と寝てたりしたら、ごめんごめんごめん、ちょっと俺も眠いしさ、ちょっと起きてくれん。言うよそれ。なるほどなるほどなるほど。たら、ちょっともうね、私眠いんだけどみたいな、ちょっとね、まあ寝起きで不機嫌とかいろいろあるかもしれん。いや、そういう時は俺は。何やこいつって思うけど、あ、思うけどけど思うけど、落ち着いてみんな思うけど、そのあ、そうだよねごめんね言ってあげるよ。優しいやろお前、はいはい、な、こういうの俺折れてるって言ってんのよ。その折れてあげてる、もう折れてあげてるやろ。優しいと思います。そうやろがい。キングオブレディオダザイの危ないトゥナイト。オッケー。
俺そんなに自分悪くないと思って話しちゃった。可愛いないですか、その、うん、ごめんちょっと疲れたから寝てもいい、大事じゃない。でもコクって言ったさ、女の子可愛くないですか。いやそコクって言ってるけど、うんうん、ちょっと寝ないように頑張ろうが可愛くない。あ寝ないように頑張ろうとしてるな。でやん、でそっからいやいや、寝ててもいいよやん。寝ててもいいよって言いたいんや。それをなんかさ堂々と寝られてたらさ、ちょっとムッとせん。いや全然わからんな。そのなんかその鉄がそっちの立場に立つの俺もうね嫌なんや。俺めっちゃ好きやからそのシーンが。そんなやつおらんやろそれお前すごいわ、それやって価値観が落ち着けが。え寝るのが好きってどういうこと。寝てるやんってなの。寝てるやんってほらなってるやん。それ可愛いってなりません。可愛いじゃないってお前はもうお前は可愛いなんて思ってない。それは違うやん。その思ってない。俺の目を見て言う。俺を目を見て言えよ。思ってるって。その思ってない。この論理通るなら俺が好きな子をあやむく紹介した時に俺好きなんです。いやお前はこの子好きじゃないって。同じやっけそれ言ってる。違う違う違う、それぐらいその本気度が伝わってくれば好きなんやなってなるよそれは。本気度が伝わってくれば。そうだよ、俺は分かってる。いやそうそうそう、何かあったよ。俺は分かってる。俺は分かってる。もう分かってる。お前はこの子好きじゃないって。俺は分かってる。絶対俺の気持ち分かってくれる人おるで。ガチ？おるおるおる。しかも、はいはい、俺はこうやって言うけんまだいいけど、うん、お前言わずにさ評価下げるタイプ。評価下げる。あこいつ寝やがった、あないわみたいなさ。その俺はまだ言うから俺はまだそのどう思ってるの？それどうなんて俺は言うけど、うん、お前は何も言わずに評価を下げるやん。評価その減点するやん。減点。女の子と向き合おうとせんやん。あこいつダメな女みたいな感じでどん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 点数を削いでいくやん。で本当に冷たいのはあなたよ。絶対そうやって。そ何それ。俺そんな評価とかしたことないっすよ。しかもじゃあ仮に評価しなかったとしてもお前は後から言うやろ。俺にもそうやん。何が。いやなんか俺はこう思ってたけどねを絶対後から言うって。いやマジで女の子にそんなこと言ってない。だから目的地着くやろ、はいはい、目的地着いてその女の子がごめん私寝ちゃってたって言って、うんうん、鉄はあ全然全然いいけどねってその場では言うよ絶対。なんで全然いいっていいって言うけど、その後ちょっといざこざとか喧嘩があった時に、うんうん、その時のことをお前は持ち出す。持ち出さんってそんな。絶対そう。持ち出したことないやろ別に。そんなある。えある。まあやまは別やん。またいやもう俺思ってるもん最近ね。俺思うことがあるのよ、うん、お笑いコンビってねカップルに似てると思う。俺本当に思う。で太宰やったら絶対俺が彼女、うん、どういうどういう。あなたが彼氏。どういう。そして俺の方が鉄に尽くす。は尽くしてる。何料理作ってくれてるってことですか。そう。絶対そうやと思う。どういう意味ですか。どういうだから、うんうん、なんていう。俺の方が鉄のご機嫌を伺って顔色とかを伺って全くだネタとかを考えたりとか。あ意味がわからない。いい役割分担やろ。専業主婦か俺は。ちょさっきそれがいいって言ってたじゃん。まあまあそれがいいとは言ってた。違うぞ やめえよ。あやむくん、それとこれとは別ですよマジで。いや全然別じゃない。その俺より、うんうん、鉄の方が冷たいって話をして。全然冷たくないしな。ほらうんうんって言ってる。そんな子付き合ったことないでしょ。付き合えばわかる。意味わからん。意味わからんこと言ってるからね。今付き合えばわかる。俺付き合ってるからね。こいつやばいやつ。俺あなたと付き合ってんだから。顔赤くするのやめろお前。そいやちょっと赤くなってきたけど。はずいやろ。絶対そうなるって、ま、俺思うもん。その全くですね。鉄に彼女とかがいた、まあ、できたら、うんうんうん、そのどうなるんやろうって。な彼女とかにも俺みたいなことしてみ。お前泣かすぞ本当に女の子。そういうこと。違う一人でなんかストーリー進んでますねそれ。あやむくんなんか。いやいや本当に、はい、心配してるこれは。どういう将来の鉄の奥さんを。どういう風になっちゃう。よくないその今の俺のまんまじゃ奥さんにかわいそうってこと。かわいそうだよ。おかしくなっちゃう。おかしくなっちゃう。なんで私ばっかりってなっちゃう多分。なんで私ばっかり。本当に絶対そうなる。え大事にしろよ。俺も奥さんも。え俺も奥さんも。俺も奥さんも大事にしろ。どんなまとめ方。え本当に絶
対に後から持ち出したりしない、これだけよ。マジでしてないしな、そん時。いや絶対あるって。なんか奥さんが家事とかしてる時に鉄がちょっと寝ちゃったみたいなことがあったとするでしょ。どんな状況や、さっきのやつにこぶりつけたから、ね、例えばよ、例えば同棲してます、はい、皿とか洗ってます奥さんが、うんうん、その間に鉄もそのご飯一緒に食べたのに鉄はその、うん、ソファーとかで寝ちゃいましたっていう時に、はいはいはい、例えば奥さんからさ、もうね私皿洗いしてるのに寝ないでよって言われたとするじゃん、仮に仮にね。その時その鉄は起きながら、いやでも別にお前が俺助手席で寝てた時何も言わんやったけどなって言い返す。絶対に言い返す。え、お前未来見た、具体的すぎん。言い返す、お前は言い返す。そんなことないって。そして隠れて奥さんは泣く。え、俺も隠れて泣いてるって。そういうこと、そこがリンクしてるんだから。全く分からんな本当に。これはもう一生愛入れんかもしれん、お前と意見が。いやいやいや、愛入れないじゃない愛入れてほしい本当に。入れてほしい。そう、俺二人三脚で頑張っていくんやからはあはあ、はあ、ちょっとね、ちょっとその文句チックにはなったけどその最近多いよっていう話だよ。なるほどね、そう、分かりました。お、もうそのなんかちょっと不機嫌そうに不機嫌とかじゃないよ、不機嫌そうに言った今でもお前昔そういうとこ、そういうとこね。わかりました、舐め上がって。キングオブレディオ太宰危なくないと。よろしい。このポッドキャストへのメールをお待ちしております。メールアドレスは kor@rkbr.jp、ツイッターでも皆さんからのご意見やご要望お待ちしております。ハッシュタグアブナイトでツイートしてください。よろしくお願いします。ずっと待ってるから。なんやお前それ。エンディング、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 止まらないからね。止まりましたよ今今止まりましたよ。止まった、止まってます。まあまあしょうがないよね。何、結婚式行ってきた結婚式こんなんあるなんかパパパパーンみたいな、そうそうそう、パパパーンみたいな。結婚式でも行ってきた。あれ一人じゃやんないからね。やんないか、あれはどういうこと今の俺もお前もどういうこと、どういうことな、全員なんなん結婚式行ってきたわってプロデューサー止めなさいよ二人ともがわけわかんない時は。まあまあでも最近ね、車でもほらスマートアシストっつってね、うん、壁を目の前に来たらピキギーって止まるやつありますから。確かにね、トークもスマートアシストをかけてこうぜっていう。あ、なるほどね。おやすみ。ちょっと待って、眠れんわな、それじゃあ眠れんわなダメ無理。まあまあまあ、まあ、今日だけもう寝る、もうこれで寝る。おやすみ、おやすみ。Tokyo Music Lab music trivia you can use starting tomorrow. Kate, do you know Aerosmith? Of course I know. Do you know the name of the vocalist? Do you know why it's so acclaimed musically? Oh! Did you know that they love Japanese taiyaki and eat it before concerts? What? Regular distribution every Monday and Thursday and chat session Tokyo Backstage every Saturday. Search for Tokyo Music Lab in your podcast app. Don't miss it.